ハヤトマッハプロレスワールドへようこそ。本日はアントニオ猪木、前田明最後の対決について触れてまいります。87ジャパンカップ争奪タッグリーグ戦に前田はスーパーストロングマシンとタッグを組み出場です。そしてアントニオ猪木は強肩リック・マードックとのタッグで出場することとなりました。1987年11月16日宮城県スポーツセンターで猪木マードック対前田マシン組が行われることとなりました。猪木と前田は長期欠場明けということもあり、本調子とは程遠いコンディション。試合は必然的にコンディションの良いマードックとマシンが引っ張る形となりました。注目の猪木と前田の絡みはほとんどなく、試合は最後マードックがマシンを抑え試合を制しました。この試合の3日後、前田による長州顔面襲撃事件が勃発。結局この試合が猪木と前田の最後の対決となりました。最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。本日はアントニオ猪木、前田明最後の対決について触れてまいりました。